ここは捕虜。やっと起きたん。いつの間に寝て。いや、どうやってここに。だから言うたやないの。飲みすぎやって。すまん。竹地さんのこと聞いて。ごめん、嫌やったら。兄弟みたいなもんだった。ガキの頃からずっと一緒に育ってバカやって、半平太には何やってもかなわなかった。いつまでたっても俺は兄貴と呼んでついて回ってた。俺の憧れだったんだ、あいつは。なのに最後の最後で喧嘩別れしちまった。あれが最後になるなんて思っても見なかった。畜生、なんで俺はあの時兄弟を。はじめさん。はじめさん。悪い、少しこのままでいさせてくれ。辛い時には人に話した方がええよ。一人で抱え込むよりは楽になるやろ。そうらしいな。うん、はじめさん、お酒臭いよ。今日は意識が飛ぶまで飲んじまった。そういえば、うん、俺どうやってここに。店で飲んだところまでしか覚えてねえ。飲み友達のお二人さんがここまで担いできてくれたんや。飲み友達、桂と西郷か。散々愚痴ってたで。もうこいつに酒飲ますなって言われてもうた。でもな、その後こうも言ってた。うん。細かいことは全部水に流してやるって。二人ともすっきりした顔してた。え、酔った勢いでなんかええ話でもしたん。いや、覚えてねえ。はじめさん。はじめさん。はじめさん。お涼。なんだ、朝から騒々しいやつだな。その格好。立ち止まるのはもうやめだ。俺にはまだやるべきことがある。そうか。
足寒いだろう。ああ風邪ひくなよ。晩飯と風呂頼んだぜ。うん、いってらっしゃい。